はい。エディターのおさかなちゃんです。今日は何かというと、あれを紹介したいなと思っています。はい。あれを。何かといえば、はい。今回は、掃除機。もう一つ紹介したかったやつを紹介したいなと思って。はい。パナソニックの、リーズナブルな感じ。ね。コードレス掃除機ですね。はい。このモデルは、結構、比較的安い方なんですけど、いいやつなんですよね。シルバーと一つだけなんですけど、ね。それで、ね、独立して掃除できるし、光るんですよね。それを見てきただけの動画なんですよね。はい。そんな感じかな。結構、Amazon でも結構売れまくってるんですけどね。16,000円になったり、12,000円になったり。そんな感じの機種ですよ。はい。そんな感じかな。はい。どうぞ。
最後まで見ていただきありがとうございます。まだ買うかどうかわかんないんだけどね。でも、見た感じで言えばこれいい機種だなぁちょっと思われて。まあ、悪くないなってちょっと思ってはいるんだけどね。そんな感じかな。はい。ね、買いたいかなっていうの